いいわこれ。でこのロック。あ、それロックのあるから。そうそう。ロック外しとくとこういうの。はいはい、たわんがな。だからこう外れちゃう。でこれでロックで止めてるとこれで。ああ、それいいね本当。1m60ちょいなんですよ。こっちの低い方で。でこっちは高い。ああ、斜めなもんね。ああ、なるほどなるほど。でここがこういうふうに。ああ、ウクライナメッシュ長だ。このぐらい感じができる。あ、本当やね。あ、気持ちいいね。